地球の人口が100億を超え、空、スペースコロニーへの移民が始まった時代、ユニバーサルセンチュリー、半世紀にわたる地球連邦政府のコロニー統治、空に住む人々の不平不満は緩やかに、しかし確実に移籍していった。そして、全ての始まりの日、宇宙世紀0079、1月。月の裏側、地球から最も離れたスペースコロニーサイド3は、ジオン公国を名乗り、地球連邦政府に宣戦布告、独立戦争を起こしたのである。ジオン公国軍は宇宙艦隊と人型機動兵器、モビルスーツを用いた戦闘を展開。宇宙移民者たちにとっての人工の大地、スペースコロニーを地球に落とすというコロニー落としを実行してしまう。開戦からわずか1ヶ月余りで総人口の半数が死滅するという人類史上最悪の戦いがそこにあった。戦争はモビルスーツの投入で、開戦当初こそジオン公国軍優勢だったが、数に勝る地球連邦軍の巻き返しにより膠着状態に陥る。この間に地球連邦軍も V 作戦を中心にモビルスーツ開発運用計画を進め、同年9月、スペースコロニーサイド7において RX78 最初のガンダムが大地に立つ。さまざまな戦争の歴史において重要なピースとなるガンダムの初陣であった。それから2ヶ月余り、宇宙世紀0079、11月、地球連邦軍はモビルスーツの生産体制を整えつつ、反攻の重要な一手として大規模な作戦を計画。ジオン公国軍に占領されたヨーロッパの特殊鉱物資源採掘基地オデッサの奪回を図るオデッサ作戦を開始する。両軍にとっての地上における最重要拠点、その戦いが熾烈を極めることは当然の断りだった。戦火の中、ある特務を帯びたモビルスーツ部隊が前線に歩を進めていた。独立混成機械化技術支援小隊、通称ギャザーロード隊、南米ジャブローで生産中のガンダム量産タイプ RGM79 ジムの稼働及び実戦データ収集を行うためである。指揮者であるホバートラックに乗り込むのは、技師として特別民間徴用された若き天才プログラマー、ユノアスタルト特務総長。彼女は小隊の戦闘データ解析作業を行いつつ、通信オペレーションをこなしていた。というのが、データベースにある一年戦争とギャザーロード隊についてかな。戦争の始まりから V 作戦だけじゃなくて、私たちのことまで。姉さんはユノアスタルト特務総長、17歳、飛び級で大学を卒業、その後プログラマーになって民間企業のエリシオンプログラミングに入社。教育型コンピューターとか当時の新技術であるミノフスキー通信の研究員をやってたんだよね。やがてジオン公国の独立戦争が始まって、特別に軍に徴用されて今に至るでしょ。詳しい、完璧、何者だ何者だ。資料を見たとかそういうレベルじゃない。もしかして小隊長のことも。そりゃもちのろん。小隊長さんは地球連邦軍の少尉さんだよね。どんな機体でもすぐに順応できる優れたセンスと、その操縦技術を買われてモビルスーツのテストパイロットにいち早く採用されたと。そしてユノ姉さんの幼馴染だよね。ハロ、どうだハロ、知ってるか。ハロ君は SUN 社の市販ペットロボットだけど、ユノ姉さんが自作した教育型コンピューターが組み込まれてカリカリにチューンされてるね。すごい、パーフェクト、ハロー、カリカリ。私しか知らないようなことまで。あなた何者なの。簡単に言うと、ここは歴史の記録庫。さまざまな戦争のデータを保管するコンピューターのデータ領域なんだよ。じゃあ今の私たちはどうなってるの。この体もデータの集積体になってるってこと。おおむねイエスだよ。小隊長さんたちは現実の世界から人格だけがデータとして取り込まれたってわけ。もしかして小隊長が出撃前に気を失ってた時。ハロ、あなたが彼を起こしてくれたのよね。そうだったか小隊長。そんな気もする小隊長。その時に人格がデータ化されたなんて、そんな技術まるで量子論の世界じゃないの。まさにその世界っ
って言ったら信じる？私だって疑似人格 AI だしね。前に自分の名前をコード名って言ってたのはもしかして。私はこの G ユニバースで構築された教育型 AI、 プログラムコード SACRA/1351420 なんだよね。さくら AI、 さくら仲間。そんなありえないわ。ここまで精巧な疑似人格を作れる技術が宇宙世紀にあるはずが。例えばさっき見たガンダムバルバトスだけど、動力はエイハブリアクター、半永久的にエネルギー生成が可能な相定位変換炉なんだよ。はあ、人格のデータ化に相定位炉といい、そんな技術宇宙世紀じゃ実現できてないんだけど。だから宇宙世紀じゃないんだってば。そういう技術がわんさと存在する歴史もあるわけ。その歴史の果てに G ユニバースのようなデータ世界が存在するってこと？さすが犬姉さん、敏腕プログラマー。小隊長さんも理解してる？うん、冷静ね小隊長。確かにここまでいろいろ聞かされたけど、そもそもの理由がわからないのよね。全ての問題の根源も解決の糸口も、記録のシミュレーションデータが破損するブレイク現象にあるってこと。バグ発生、プログラマー修正しろ。ユゴ、バグだバグだ。もうバグだなんてハロったら。その単語はね、私たちプログラマーに対して軽々と言ってはいけない禁じられた言葉なのよ。次の瞬間に踏みつぶされてもあなたに文句を言う権利は一切存在しないの。怖い。まあまあ、G ユニバースには自動修正機能があるし、再シミュレーションでデータを構築し直したりはできるんだけど。自動修正機能？そんな夢の超絶システムがありながら、なんでこんなことが起きてるわけ？落ち着いて、犬姉さん。それを超えることが起こってるってこと。この歴史の記録庫でね。ブレイク現象の修正に必要なのは、元々の歴史に存在しない異物を排除して正しい記録を登録し直すこと。あの時ガンダムバルバトスは消えちゃったけど、あれがブレイク修正？惜しい。問題はあの機体がどこから来たか。それがバルバトスがいなくなった歴史だったとしたら。あ、そうか、2つの歴史を相互に修正しないといけないってことね。その通り。修正されてブレイクアウトしたデータはどの歴史に戻ったか追跡はかけてるわけ。つまりどこから来たのかわかる。ハロ君賢い。賢いついでにハロ君にも協力してもらおうかな。え？その子はただの市販のペットロボットよ。教育型コンピューターのテスト用にちょっとだけバリバリにカスタマイズしてるけど。それは好都合。スペック的には十分だよ。あとはブレイクミッションの選び方だけど、ハロ先輩いいかな。サクラ、なんだサクラ。ミッションモニターディスプレイインストール。ちょっと勝手に何をインストールしてるの。やめなさい、いろいろ入ってるんだから。インストール完了、インストール完了。モニタープログラム起動準備 OK。 これでブレイクミッションを選べるね。慣れない G ユニバースの機能を使うより、犬姉さんも馴染みのある端末の方がいいでしょ。プログラマーの端末を勝手にいじるとか気が利いてるようで、それ重罪だから。まあまあ、とにかくハロ君を使ってブレイクミッションを見てみてよ。どんなだ、ポストディザスター、どんな歴史だ。モビルアーマーってアッツァムとかアッツァラス、無人機、厄災船って。ユヌ姉さんたちの宇宙世紀、ユニバーサルセンチュリーとは異なる歴史だから、いろいろと違いがあるんだよ。まずは順番に。
さて、この歴史の地球圏は4つの経済圏に分かれていて、それを治安維持組織ギャラルホルンが監視するという統治形態なのね。すでに一つの戦争が終わった後の歴史だったわよね。4つの経済圏っていうのは？ストラテジックアライアンスユニオン、略して SAU。 それからアフリカンユニオン、オセアニア連邦と来て、最後にアーブラウ。今回私たちはここに協力する民間警備会社鉄火団として出撃することになるね。鉄火団、なんか物々しいチーム名だけど、そこに火星のガンダムが関係するの？この歴史では火星のテラフォーミングが成功して農業プラントやハーフメタル採掘場があるからね。宇宙世紀との技術力の違いにクラクラするわね。本題はここから。火星にはアーブラウの植民地クリセ独立自治区があって、火星独立運動中、その運動の中心人物、自治区代表の娘さん、クーデリア・アイナ・バーンスタインさんを地球まで護衛する任務を引き受けたのが鉄火団の前身 CGS、 民間警備会社クリセガードセキュリティ。そこにガンダム・バルバトスが？ガンダム・フレームだったわよね。イエス、 CGS はギャラルホルンの妨害によってクーデリアさんを裏切ったんだけど、子供たちが会社を乗っ取り彼女の護衛を続けることにしたんだよ。その時から組織名は鉄火団に改名。団長はオルガ・イツカ。決して散らない鉄の花、それが鉄火団。かっこいいじゃないの。うん、行こう。俺たちみんなで。地球とコロニー、歴史が違っても戦争が起こることには変わりはないのね。宇宙世紀の地球連邦と違って、こっちの連合はもともとコロニー間紛争の調停役として作られた組織なんだけどね。さておき、30年前、非暴力非武装の完全平和主義を掲げ、コロニーの自治権を得るために活動した伝説の指導者がいたの。10年の努力の末、宇宙移民者だけでなく地球の人々からも支持を受け、地球連合とコロニー自治権の交渉までこぎつけたのね。すごい。独立戦争ではなく理念と主義でそこまで。だけど彼は暗殺されてしまう。宇宙移民者たちの自立を恐れた連合によってね。なんてこと。指導者ヒーロユイを失ったコロニー軍は混乱。連合はそれを鎮圧するため特殊部隊を送り込んで宇宙移民者たちを武力で押さえつけた。宇宙にそんな憎しみを広げたら結局はもっと大きな戦争が起こっちゃうじゃない。ヒーローユイ聞いた名前。あ、そうよね。エドモントンでガンダムエピオンと戦ってた時、さくらその名前言ってなかった？そう、ヒーローユイ君、コードネームだけどね。指導者を失って20年、地球圏統一連合に対抗してきたクロニー地下組織の反抗作戦、オペレーションメテオで地球に降下した5機のガンダムのパイロットの一人。これがなんと全部ワンオフ。可変射撃型、砲撃型、銃近距離型、陸上戦特化にステルス機、よくも揃えたよね。そう聞くとなかなかワクワク度が高い夫人ね。じゃあ今回のブレイクミッションはヒーロー君に会いに行くってことで OK？ 会えればだけどね。怒ってるブレイク現象次第になるけど。出たとこ勝負か。ミッションの場所は？今回も地球だよ。北欧に位置するサンクキングダム、その首都ニューポートシティになるね。聞かない名前だけど、そこが戦場に？そう、
指導者ヒーロー・ユイの完全平和主義を受け継いだ王政国家が襲われてる。その主義が邪魔になった人たちによってね。地球圏統一連合ってことでいいのよね。それがちょっとややこしいことになってて、この頃の連合は内部の特務機関オズのクーデターでボロボロになってるんだよね。裏で糸を引くのが欧州の王侯貴族たち、いわゆる特権階級の人々が設立したロームフェラ財団。無人機モビルドールを開発して戦争を拡大したり、正直やりたい放題なんだよ。戦争権益が絡んでるってことか。そうなると状況はすごく複雑ね。いやいや、この後この歴史はもっと複雑に。とまあそれはおいおい話すとしようかな。